今日はこのジムニーにベースステート、これがベースキャリアのボーイナメガネ、これをつけます。で、この棒がイノの EB10100-13、うん、これが商品のかな。で、こっちが INLDK ベーシックステ、これが楽天でセットになっとったから買ってみました。で、なんか鍵付きやしね。これを何に使うのかっていう。鍵だ、うん、今回取り付けは YouTube とか全然見てないし結構苦戦しそうやね。うん、説明書これ、そんだけ、こんだけ、え、こんだけしかないよ。なんか俺、え、そんなに大変なもんなんかなと思って、このような気をつけるんだけど、多分幅は自分で調整できる。でもなんかあるんじゃないの、ちょっと見た目的にいい感じの幅にすればいいんかな。多分、あとこれ物の長さにもよる、上に。そうね、で木材積みたいから幅取っ、ちょっと幅大きめに取りたいよね。の方は安定するやろ。安定はする。うん、ね、もう書いてあるわ。積載物に合わせてなるべく広く取る、うん、これそんなでもつけて取ってつけて取ってするもんじゃないから、決めたら終わりやね、それで。そうだね。うん、と、ボディの保護剤、ベースシール、あそこに貼って、うん、傷、うん、そう傷予防、傷掴んだけどね、うん、説明書の通りにとりあえず、ノブ、タカナット、カバー、あ、カバー、フック、ステーに、取り分けました。今度はあとつけていくだけ。このバーに起こしはいいだけじゃないのか。うん、じゃあ仮止めすぐできるね。でも、うん、仮止めしとかな、滑ってたら言われるもんな。うん、ちょっととりあえずこれ適当に、うん、これ上げれば浮くもんね。そういうことやね、うん、要は本当仮止めって書いてあるじゃんけどね、うん、バーに通して30センチ以上、30ミリ以上バーを出して3センチ以上出せってこと。あ、3センチ、うん、要はカバー入るから3センチ以上は出しておくってことだな。で、固定レバーを下げて仮止めして雨どいに乗せる、うん、もう乗せりゃいい、上に乗せりゃいいってことか。前から、マスキングの内側に置いてみて、あ、肌足りるな、おはようございます。こっちの方、え、力がかかるから、車も切りにくくなるやろな。曲がっとったらどこがかかる、このゴム、ゴムじゃない、ゴムのここ、ここからバーのここ、ゴムのここ、この、はい、この端っこ、このゴム切れとるってことか、ら手前のじゃあこのステーの、うん、そしたら前もやったけど、ここの溝、雨どい、この溝に合わせて調整していくんだよな、長さ、うん、とりあえずちょ、バランス見っか、あ、いい感じじゃねえっていうバランスないの、それは個人の鑑定じゃねえか。気持ちいいけど、でもなんか窓の中心に来とるのはこっちも窓の中心に来た方がいいのかなっていう気持ち。これ、うん、窓の中心あたりもうあと10センチぐらい下げてっていう感じの方が中心、ここが80円、ちょうどマスキングとかに乗せる感じになるのか。80ぐらいに合わせたら 58.5、そっち側、もう一個の方は任せる。うん、この位置で確定したらしい。調整よ。調整。僕やな。これ先やな。これをこう入れるんだぜ。やったは、そう固定されるの。
あ、本で食べるのちょっとああ、その向きもあるんか。だからこれで締めるってことや。あ、そういうことか。それで調整して締めるってことか。ちょっと締まるの。そういうことか。便利っちゃ便利よね。うん、うん、置いていく。おう。で？おう、オッケー。これで締め付けるんか。あ、そんないらんには。うん。こてはな、うん。この鍵ってじゃあ何のためじゃないの？盗難防止？盗難防止じゃないの。それ以外ある？そうだね。うん、盗難防止か。まあでも一、うん、回覚えりゃ楽かもしれない。そうだね、うん。次はうまくできるよ。シール貼らんでいいもん。こうかな。どうでもいいんかな。なんか結構カツカツきつ結構きつめな。水入って錆びるからね。そうだね。そこはしっかりしとかんだよ。しっかりしてからその分きつなっとるよね。うん、サムネは外へ行って撮らないな。まあね、外の方が絶対綺麗だね。本当は天気良ければそっち撮るんやけどまあサムネ。